よっしゃー、新パックが追加されたぜ。どれどれ。あれ、トラブルサニーがいないだと。まあ念願の双剣とやつがやっと実装されたので、今回は双剣の基本の動きを紹介させていただきます。まずは簡単に双剣のカードを説明します。最初は基本である、双剣自爆者。このカードは手札の、双剣、または幻竜族を相手に見せて、レベル4チューナーのトークンを特殊召喚。このトークンがいる限り、自分はシンクロしか行えない。つまり、このカード1枚で初シンクロが可能。さらにシンクロにした後、1ドローできます。2枚目、双剣大使石章。このカードがシンクロ成功時に、デッキから、双剣カードをサーチ。2番目の効果はフリーチェーンで、効果モンスターを対象に、効果無効できます。ただし、サーチと無効効果は、いずれか一つしか使えないので、使うタイミングに気をつけてください。3枚目、双剣分子遊園。このカードは手札の、双剣、または幻竜族を墓地に送って、特殊召喚。そしてこのカードの特殊召喚後、追加でレベル4チューナーのトークンを特殊召喚できます。このカードとコスト1枚で10シンクロが可能。よく出張パーツとして使われています。4と5枚目、竜双剣剣と、白の聖女エクレシア。竜双剣剣はデッキから、双剣モンスターをサーチ。白の聖女エクレシアは、双剣ではないため、双剣関連でサーチできないが、ただ彼女は相手モンスターの数がこちらより多い場合、チェーンなしで手札から特殊召喚できる。さらにこのカードをリリースして、デッキから双剣モンスターを特殊召喚。最後にこのターン融合モンスターが墓地に送った場合、エンドフェーズにこのカードを手札に加える。つまり、手札に相手に見せるコストさえあれば、爆蛇の効果で、石章にシンクロ。そして、石章をチェーン1。爆蛇をチェーン2で、相手の、うららを避けながら、遊園をサーチ。もし、うららがなかったら、そのまま、爆蛇の効果で1ドロー。そして、遊園の効果でコストを捨て、特殊召喚。さらにこのカードとトークンで、フルールドバロネスにシンクロ。かなり、簡単で2号外を構えるという感じとなります。これが、双剣基本の動き方です。続いて、ザビーストと、駆使の展開方法。1、竜アーダラ効果発動して特殊召喚。2、竜双剣剣発動して双剣死体アをサーチ。さらに通常召喚し効果でトークンを特殊召喚。3、2体で石章にシンクロ。石章をチェーン1。タイヤをチェーン2。タイヤの効果で氷の王、ニードヘッグを墓地に送る。石章の効果で大霊放送剣門をサーチ。4、大霊放送剣門発動してタイヤを特殊召喚。5、タイヤとアーダラ2体で幻竜星暴天光にシンクロ。幻竜星効果で、竜星の駆使をサーチ。そして効果発動してデッキから、アーダラを墓地に送って、自身のレベルを1に変更。幻竜星と、石章で、不夜城にシンクロ。効果で、ニードヘッグを特殊召喚。幻竜星効果で、光竜星リフンを特殊召喚。7、2体で、新竜王、ザビーストにエクシーズ召喚。さらに、駆使をセットして、これで完成です。これにより相手スタンバイフェーズに、ザビースト効果使えば、相手は少なくとも、1ターンが動けなくなり、そして何かあったら、駆使で防御できるって感じになります。5つ目、こちらのルートは、手札に、双剣がなくて、手札に、アーダラと、アシュナしか持っていない場合、アシュナの効果で、ビシュダを特殊召喚、さらに、石章をシンクロして、竜双剣剣をサーチ。アーダラの効果で、アシュナを回収。最後に、竜双剣剣で、爆蛇をサーチ。通常召喚時効果で、剣意の竜騎陣にシンクロ。そして、爆蛇の効果で1ドロー。一応手札消耗なしで2号外という形となります。とても強いわけではないが、一応覚えて損はないという感じ。負け最後に双剣の戦い方を。相手が、サンダードラゴン。こちらが先行。手札にコストがないが、竜双剣剣と、フュージョンデスティニー握っているので、まず、竜双剣剣効果で、タイヤをサーチ。タイヤ通常召喚しトークンと、石章にシンクロ。この時はミスしたが、タイヤの効果で、双剣暗転を墓地に送るのがおすすめ。次のターンを備えて、石章で、竜双剣剣をサーチ。最後に、フュージョンデスティニーを発動。デストロイフェニックスガイを特殊召喚。これでターンエンド。これにより、デストロイフェニックスガイの効果で、相手の攻撃力を下げ、とフリーチェーンで相手のカードを破壊できる。最後に除外されない限り、毎ターン G のように蘇る。相手はいろいろやってみたんか。ただサンダードラゴンだけでさすがに、この2体を突破するのが難しい。一応相手のフィールドに、超雷竜。さらに、デストロイフェニックスガイも出せましたが、ただこちらの、石章で相手の効果を無効できるので、これにより相手の、デストロイフェニックスガイが動けなくなり、そして自分ターンで、超雷竜を倒して、タイヤをサーチ通常召喚し、効果発動。さらに、騎竜星招福にシンクロして、効果を使えば、相手の、デストロイフェニックスガイはそのまま、デッキにバウンスできます。その前に相手がサレンダーを選択。対戦ありがとうございました。デッキレシピはツイッターに載せていただきます。
かがでしょうか。個人としてまた、双剣を遊べるのは嬉しい。あだ、多分みんな使う時も思うが、あれ、なんか、剣に双剣って普通じゃないの？その通りです。世間で騒いだ、剣に双剣は、実は、剣に双剣流星の方です。双剣の問題はかなり多くて、一応以前大会で準優勝の感想を動画で詳しく説明したので、もし興味ある方はぜひそちらの動画をご覧いただければ幸いです。それではまた次回でお会いしましょう。